ニューヨーク市の主要な緑地を記載した地図、1セントラルパーク、2バンコートラントパーク、3ブロンクスパーク、4ペラムベイパーク、5フラッシングメドウズパーク、6フォレストパーク、7プロスペクトパーク、8フロイドベネットフィールド、9ジャマイカワン、A ジェイコブリースパークとチルデントリデ、B ワーズワーストリデ、C ミラーフィールド、D グレートキルズパークこれは、 ニューヨーク市の公園の一覧である。ニューヨーク市の公園は3つの機関が管理している。これらの機関には管理する公園にそれぞれ責任を持っている。3つの機関は下記の通りである。さらにいくつかの公園は私的に所有され管理される。最も有名な例はグラマシーパークである。これらの私有の公園では入園が制限されることもある。下記の一覧は 完全なものではありません。適切な行政区の不死に公園を加え、ウィキペディアへの支援をお願いします。ニューヨーク市公園娯楽局は、すべての公園の完全な一覧を掲載している。サント・マリーズ・パーク・カルバート・ボークス・パーク・コンチネンタル、アーミー・プラザ・ドラやオファーマン・パーク・シーサイド、アッセル・レビー・パーク・ダグ・ハマー・ショルド・プラザ・コロンバス、パーク・トライ・ベッカ・パーク・キャプテン、 ティリーパークメジャーマークパークブオのビーチパーク。ありがとうございます。